ジャリエル亡命？ジャリエル亡命？ジャリエル亡命？もう早く言ってよ。そんなんさ、開幕3日前にさ、言われてさ、こっちとは困るじゃん。そんなの。聞いてないって、そんなの。もうさ、これからドラゴンズ開幕前、さあ東京ドーム行くぞっていう時に何してくれてんの？もう亡命するんだったらもう、契約さ、もう秋の時に行ってよ。なんで開幕3日前になって言うの？本当に。ドラゴンズのことなんだと思ってんの？もう、良くも悪くもさ、ジャリエルは8回の男なんだからさ、セットアッパー。変え聞かないって、今さら言われたって、そんなの。ずるいじゃん。ずっこいって、そんなの。もう、はぁ？なんか噂によると5年65億 ?1 年10億まあ、それ金額から言ったらさ、中日の2年4億とはるかに桁違いだけど、まあ、先発やりたいって言ってたから、ドラゴンズだと中継ぎだから先発やれるオファーが来たメジャーに行きたいのかなっていうのは、もう人間不信だわ。もうこんなの。どうやって開幕戦東京ドーム行けばいい？何してくれてんのもう。本当に。ねえ。ねえ、ドアだ。ねえ。何これ、人生で初めてだ、こんなに、こんなに大切な人に裏切られたの。まあ別に友達とかに予定すっぽかされたりとか、まあ別に生まれてきてからこの方あったけどさ、こんなに人に裏切られて、まあ正直腹立つし、悲しいし、ショックだし、これが自分のドラゴンズの選手だと思うと信じたくないけど、もう夜中の12時に何を自分は見てるんだろうって。もう嫌や。もう嫌だ。もう何もう。本当にムカつく。なんなん。もうドラゴンズの青一なんか嘘やん。もう。いや別に契約満了してから出てくなら全然いいけどさ。ちゃんと やるって言ったから2年4億で契約してるんだしさ。嘘はなしだろ。いやドラゴンズ3予想したけど。もう今更順位変えられないよ。本当に。どうしてくれんねん。ああ、ジャリエル。いや、本当に、せめて、逃げるんだったらちゃんとコメント残して逃げろ。申し訳ないのが、まあ多分そんなコメント残さないと思うけど。もうこれで、ドラゴンズのキューバルートを崩壊したと言っても過言ではないよね。ライデルもこんな高いお金でジャリエル亡命できるんだったら自分もしちゃおうかなって思われても仕方ないよ、これ。リナリスが巡回コーチで今ドラゴンズにいるけど、キューバルート破綻したら終わるぞ、新外国人の補強のルートが。何を話せばいいのかわかんねえよ。亡命ロドリゲス、亡命ロドリゲス、亡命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 ロドリゲス、ちょび嫁、どうもアトリンヘです。本日もよろしくお願いします。ということでね、皆さん、覚えてますか？元カノのこと、元彼のことということでね、見事と言っていいのかわかりませんけども、元中日ドラゴンズ、ジャリエル・ロドリゲスかね、ブルージェイス、契約決まりました。ちょび嫁、ちょび嫁、ちょび嫁、本当は心から盛大にお祝いしたよ。
ハッピーって言いたいよ。リトルハッピーだよね。リトルハッピー。複雑だよ。めちゃくちゃ複雑。まあね、亡命された時は、もう本当に腹渡りに繰り返るぐらいね、2023年の中日ドラゴンズをね、最初の歯車からかけたからね、うん、一番根に持ってたけど、まあ今となってはね、まあ笑い話にはならないけどね、本当に。本当にもう溜まったもんじゃないよっていう感じだったけど、まあ今はね、ちょびっと溜まったもんじゃないよぐらいにね、もう忘れ去られてる過去になってますけども、まあ見事メジャーと契約したということでね、ジャリル・ロドリゲス、亡命ロドリゲス、ね、ブルージェスとね、値段やばいからね、4年総額47億4100万円溜まったもんじゃないよ、本当に。47億円だから、総額。1年12億円ぐらい？ドラゴンズ時代じゃ想像できないよね。うん、ドラゴンズでマックス6000万ぐらいだったかな。まあ、今思うとね、ものすごい安い価格で契約してたなと思うけども、まあ、キューバの選手だから国家公務員でね、全部が、ジャリル・ロドリゲスに行くわけじゃないから、そう考えるとなおさらね、まあ、金額自体は安かったのかなって思うけど、やっぱね、メジャーって夢があるなっていう、中日からメジャーに行った選手でね、こんだけ年俸上がるんだから、まあ、評価されてんなと。しかもドラゴンズでね、契約のいざこざがあってね、投げてるブランク、1年間ぐらいブランクがある中で、これだけの大型契約結んでもらえるっていうのは、ジャリル・ロドリゲスからしたらね、ありがとうだなそんなもんじゃないよと思うんだけどもね。まあ、しかも本人のね、意向では、先発やりたいっていうね、まあ、ドラゴンズの時代ではね、2020年に来て、ね、育成選手から来てだよ。また育成選手からだからね、これまた溜まったもんじゃないよだけど、来日3年目でね、56登板、防御率 1.15、39ホールド、最優秀中継ぎピッチャー、最優秀中継ぎピッチャー、今噛んだけど、本当に素晴らしい成績、中継ぎで芽が出た。来年も中継ぎで8回の男、セットアッパーね、セットアッパー、ライデルじゃないよ、ジャリル・ロドリゲス、9回最強の守護神、ライデル・マルティネスでね、繋ぐコンビかと思ったらね、うん、まあ、いつの間にかいなくなってたけども、まあ、先発でね、うん、結構フォアボール出したりとかうまくいかないっていうところでね、2021年まで行ったんだけど、2022年中継ぎで開花したんだけども、やっぱり先発に強いこだわりがあると。まあ、これもまたね、一つの亡命した理由なのかなと思うけどもね、ブルージェイス自体が先発でオファーしたっていう、他球団はね、結構中継ぎでオファーしてる中で先発でずっと押し続けたっていうところでブルージェイス行ったらしいけども、うん、まあ、ブルージェイス言うとね、日本のね、菊池雄星選手もいますから、左の菊池、右のジャリール・ブルージェスみたいな形になるとね、理想的ですけどもね。うん、なんかユニフォームも多分ブルージェスってなんか青っぽいユニフォームだったからワンチャンドラゴンズでも見えなくないのかなっていうね。まあ大谷選手のおかげでね、大谷選手のユニフォームにドラゴンズのユニフォームが似てるって言って柳選手のユニフォームがバカ売りしたみたいな。本当に事実そうなってますから。うん、もう本当に大谷選手の影響力でかいなっていうのが身に染みで感じますけどもね。まあでもやっぱりこれジャリエルね、このね、もう見ると NPB でね、ドラゴンズでね、2年やってたらどうなってたかっていうのはすごく気になるけども、まあ、やっぱり先発への強いこだわりとかはね、ひしひしと伝わってきますけども、まあでもね、インスタもアイコンが中日で、中日のね、ことをね、いいね押しまくったりとか、未だに押しまくってたりとかね、インタビューにもね、中日に感謝とか、中日のことを応援してるとか言ったりとかね、もうね、なんか忘れられない元カノみたいになってんじゃんっていうね、そんなこと言うんだったら、だったら亡命しないでくれよっていう、亡命やめてくれよ、ジャリール・ロドリゲスって言いたいけどね、こんなに愛してくれてんだったら、なんで亡命すんだよっていう、突っ込みでもなるけど、まあね、もうぐちぐち言っても帰ってこないから、まあね、心から純粋に応援できないけど、まあでもやっぱ憎めないからね、もう今の気持ちとなっては、ちょっぴりだけどね、ちょびっと応援してます。はい。もうジャリル・ロドリゲス活躍はしてほしい。ね。まあ、ジャリル・ロドリゲスがいなくなったことによってね、結局、勝野投手とか清水投手とかね、松山投手が出てきたから、うん、まあ、ドラゴンズの中継ぎピッチャー層が厚いっていう中でね、新しい人がポーンと出てきたのは、本当にね、まあ、そういう意味では良かったのかもしんないけど、まあ、でもやっぱり急遽ね、シーズン前にドタキャンされたら、やっぱ、他の中継ぎ陣の負担はね、大きかったんで、うん、マイナスの面も大きかったと思うんだけどもね。まあ、ジャリル・ロドリゲス。もうここでね、一旦今日の動画でね、一刀両断、バッサリ切ってね、頑張ってほしいなと、うん、もう思いますけど。で、それでね、ジャリル・ロドリゲスのことを考えると、ライデル・マルティネスですよ。この間ね、もう今年の契約でおそらく最後になるだろう、もうメジャーに行くであろう、ライデル・マルティネスの動画出しましたけど、ね、3年で1年2億の3年契約、安すぎでしょっていうね。あれだけのね、もう12球団ナンバーワンの成績の抑え、守護神をね、たったの2億円でね、ドラゴンズがね、獲得できてるっていう、本当に感謝しなきゃいけないし、当たり前じゃない、当たり前だと思ってはいけないっていうのをね、身に染めて感じるよね、本当にライデル・マルティネスに。感謝しかない。で、それでしかも中日で優勝したいって言ってくれてんだよ。答えなきゃ、本当に。ねえ、彼はいるんだから、もうあとは他がピース揃ってさ、もうライデル・マルティネスを肩壊すぐらいいっぱいね、登板数回してセーブを余裕で取らせなきゃ、防御率 0.39 なんだから、本当に、本当にライデル・マルティネス神のような存在だよ。もう本当に、素晴らしいよね。うん。もう本当に、
ガイデル・マルティネスがせめて、ね、今年 CS 以上、そこで投げてる姿用意しないとマウンド。うん。もう、ほんとおかしいから。ね。ダイヤモンドなのになんか、あれ、なんかゴミ箱に突っ込んでるみたいになってるからね。ダイヤモンドはちゃんと宝石屋さんに置かなきゃいけないでしょっていう。置いてるフィールドが違うんだよっていう。そのフィールドを用意するのはもう我ら中日ドラゴンズの他の選手たちだから。ファンだから。監督コーチだからっていうところで。もう一回気持ち一つにね。まあ、ジャリレオ・ノギスの今日動画撮りましたけども。より一層ライデル・マルティネスの感謝と、ね。もう絶対今年クライマックス行くぞと、ね。気持ちが引き締まると思います。ジャリレオ・ノギス、海の向こうで、ちょっとだけ、頑張ってね。本日も最後までご視聴いただき、ありがとうございました。高評価、チャンネル登録、コメント、よろしくお願いします。それではまた、次回の動画でお会いしましょう。またね。いや、今日ね、個人的にプライベートでめっちゃ嬉しいことあったんだけど、もうそのおかげもあってね、もうジャリエル亡命、ちょっぴり、許せたかもね。